平島先生がもう説明してくださったので私喋ることがなくなってしまったんですけど、でもこうして皆さんとお会いできて、一緒にこうやって韓国にいても日本のためにこう日本の選挙のためにっていう思いを持ってここに集ってくださる方もいるということを聞いて本当に感謝ですし、感謝だけではこう済ませてはいけないなっていう思いもすごく感じています。吉田先生に先週の木曜日はタプコル公園というところに連れて行っていただいて、本当戦争の時に日本が韓国の方にしてしまった本当に罪に対してすごく心が痛みましたし、そのことがやっぱ日本人でも知らない人がすごく多いんですよね。だからそれを本当に伝えていかないといけないし、やっぱ日本人は知らないといけないなっていうことをすごく考えさせられました。また韓国がすごく好きなので、また遊びに来た時にはよろしくお願いいたします。ありがとうございました。